これ今最大の、ここ来て最大の波が、うわー今日最大の今ピンチです、これ。現場来て。これは、大丈夫だ。あ、もう大丈夫かな、これ。持ってかれちゃえ。ゆうやくん、意気込みの方は。持ってかれちゃえ。これ持ってかれまして、今日。